さあ、タクティクスオーガリボン、チャプター1を進めております。現在ですね、こちら、ノムウェイ公爵の宮室からさらに進みまして、タインマウスの丘、クリザローの町、そしてこちら、計略まで来ておりますね。この流れでですね、引き続きプレイしていきたいと思います。さあ、ということで、ゴルゴサ平原に向かいたいと思います。アーチャーを入れて勝利、ナイトを入れて勝利、ちょうどいいね。アタッカーチームを編成しましょう。ゴルゴサ平原。こんなところでオルスタ軍と出会うとはね。チッ、ついてねえぜ。こんな手勢じゃ勝てやしない。とりあえずライムまで引きましょうぜ。バカ野郎、てめえにはガルガスタン人としての誇りっつうもんがねえのか。そんなこと言ったって圧倒的に不利じゃないですか。本体と合流しましょうよ。なぜなのやられちゃったやん。丸森会場を奪われたぐらいで臆病風に吹かれやがって。まったく度胸のないやつだ。さあかかってきやがれ。ゴルガスタンの力を見せてやる。荒いのグレッチェン、了解です。さあ行きましょう。次は高台にあり、こちらも高台狙っていきましょうか。出た。そうですね、こちらも何と言いますか、敵がどう動くかによるんだよね。そうしとるわ。来るか。バカダンス。おお。来た。我慢我慢。全然大丈夫。どうなる。そう動きますか。やべえ。AI コマンドしようかなんか。はい。なるほどね。はい。ガルガスタンの兵よ、降伏するんだ。今なら無駄に命を失わずに済むぞ。そうだそうだ。それはこっちのセリフだ小僧。戦いはな、数だけで決まるわけじゃねえんだ。無駄に命を落とすことにどんな意味があるって言うんだ。そうだそうだ。死を怖がることにどんな意味があるんだ。人間はな、ほっといたっていつかは死ぬんだ。お前みたいな目先の利くガキは時には何も考えずに流れに身を任してりゃいいんだよ。死を覚悟していないとでも、そこまで幼くはない。たく、これだからガキは嫌いなんだ。ナイス姉さん、ナイス。あいつやばいな。直 MP 回復してますね。さあここ攻めたいね。どんどん出ましょう。ベースは風なんだ。これいける。
構えて叩きたいとこだけど、人数を叩いとくか。もうちょいだな、微妙だね。いいね、これ防衛ラインを分かりましょう。さあ、そこになるとコンビで待ち構えましょう。弓矢も厄介だね。さあ、気にでも魔法使い叩きたい。まだいけるっしょ。よし、な、降りてきたか。そこで降りてきたか。やべえな、相変わらず前出るね。引きつけたかった。厳しい。あえて待機、ターンを稼ぐ。渡りながら狙えないかな。ちょっとカメラで見ましょう。厳しい。あ、いけない。いけるか。ここからどう？当たるね。めっちゃ当たる。ってことは、レオッチが邪魔するな。内側にいるか。カナダら狙えるだろう。属性は水。水か。属性の対応で考えますと、雷が強いね。ああ、雷の魔法はない感じですな。じゃあ風で行こう。狙おう。ナイス。アンダーソン超えた。よし、いいぞ。さあ、ボンテールも超えたい。超えるからね。いやー、敵のボスも来てるな。その前にここを叩きたい。動かないよね。ハンマーでしょ。シールド、宝石、全然ないもん。あ、回復が使えるんだ。バイス行っとこうね。バイス早めの回復。パブロンじゃねえんだからやめてくれよな。まさかよ。狙いどころはいい。どういくか。正面はちょっと避けた。さら援護射撃をしたい。おっと、弓矢で打ち返してくるのずるいよね。さあ、可能です。はい、チャンス。もらったで。魔法使い厄介な。ナイス。姉さん前出すぎじゃないですか。ちょっとやばいよ。シン、どうする。投げるか。弾よけにはなるだろう。バイス、ちょっと回復しないですかね。OK、ファナンス。これでここに入りつつ叩く。さすがに反撃してくる。いいス、ナイス。レオニール、いいとこ入った。なら速攻に来て、ここから行こうか。
ナイス。さあ、狙えるか。まずこいつ、無理。こいつは OK。こいつも狙える。こっち行くべきか。次の順番で言うと、あの二人が先来るでしょ。こいつ来ないよね。来るか。ちょっとこっちが攻撃力不足か。確実に倒すならこっちかな。ナイス。引いてる。後ろから来たよ。なぜ？いや、アンダーソンが入る。いけるって。よし。やべえな。バフられた。ボルテール。どうする？敵の順番で言うと、このボスの順番来ないからこれを行くか。ただこれ行くとちょっと間に合わないよね。移動だけにしとくか。どうしよう。バックカードを取った方がいいかもしれないな。ここ行くか。行けない。ここ行くわ。アイスバーサー食ってんか。あんまり良くないな、この状態で来る。えい。さあ、ここに狙えるよ。ケリー、ナイス。アップね。来た。105出た。必殺攻撃。後ろ行き過ぎだな。まあいいや、狙おう。反撃効くんじゃない？来ないか。倒した倒した。そっち行っちゃったのか。味方を守る感じなんだな。あ、取られた。取られましたよ。あいつ倒さねえ。遊んで倒す。よっしゃー。さあ、サラも前に出る。届くか。パリされた。さあ、オッケー。回復向かいたい。手には大丈夫。アンダーソン届かない。アンダーソンは届かない。マジか。あと一歩足んないね。場所悪いかな。いやでもこれ以上いけないっすね。うーん、厳しい。ここで我慢。しぶといな。さあ、アノークスで挟み込む。いいですよ。これはね、ダメだね。味方に当たる。落とし。
あ、いいとこ行く。メロニール結構守り的な動きをするんだね。敵に向かうと。これでフィニッシュか。どうすっかね。行っちゃいますか。おめえらが、おとなしくしていりゃ、俺が死ぬことも。よっしゃ、クリアです。結構手に入った。ボーナスタスクもクリアです。嬉しいです。もう上がらんでしょう、ね、あ、上がった。カチュアとナールも上がったのね。アイスも上がった。これでほとんどみんなキャンプ状態。あ、なんか覚えた。ヒットポイントと MP プラス、はい、さあこの流れで次に行きましょうね。ライムか。まずは編成をしておきたいと思います。はい、それじゃあ次のミッションに向かいたいと思います。元ライムですが、ウィザードを入れるマイナス効果を付与する。はい、オッケー。アタックチーム編成したいと思います。さあ出撃です。元ライム、いい加減に観念したらどうだ。それともここで死にたいのか。なんかいる、ドラゴンがいる。殺したければ殺しなさい。命を絶てても思想までは奪えやしない。なんだ、ピンチになってるぞ。生意気な女だ、やれ。誰だ。貴様たちは何者だ。あの女は解放軍の者ではない。他の組織の連中か。いずれにせよ放ってはいけない。いずれにせよ放ってはおけない。救出するぞ。騎士リューモスを倒す。ケイ。マジか、ドラゴンいますぜ。槍使いだ。やばくね。いやー、どうするか。こっから届く。浴びせらんないね。いや、届くぞ。なんかやばくないか。すげえ嫌な予感すんな、あのブレス。絶対これブレスだろ、これ。すっから一回待機だな。うーわ、厳しい。ゲストキャラに封じられて進めねえし、どうせねヒットポイントが低い魔法使いとかを狙ってくるでしょうから。なあ、これやばいな。もたもたしすぎ。やばいっちゅうの。何、騎士軍団を前に出して、こっちがいいか。こっちだけブロックして、来た。アンダーソンの前に。いやー、進めねえっすな。マジか、これブレスがちょっと怖いね。広範囲できそう。来た。あー、そんな感じか。よかった。焦っちゃったよ。
べやべ押された。あ、いいよ、いい感じだよ。そこ取られたか、ここ取るか。さあ届かないね。こいつ狙った方がいい気しますね。もうちょい行くか。ちょっと集中攻撃受けそうな予感もするけど、耐えてくれるでしょうか。でドラゴンを集中攻撃したいですね。ちょっともたついております。さあドラゴンを抑え込みたい。ナイスだろ、いけるか。おお、カウンターしてきやがる。姉さんやばいな。来た、バーサーカーモード入りましたよ。あ、チリューの証だって。いいじゃない、ドラゴン仲間にしたかったっすね。そううまくはいかんか。どうするか。でこうアードで攻撃すればいいんだ。なるほど。こんなところで俺は死ぬのか。せめて彼女に。なんだって。ボスも降伏というかできるか。とりあえずは勝利でございます。システィーナかな。お、ありがとう。あなたたちのおかげで命拾いをしました。私はバレリア解放戦線の戦士です。蓄えられた補給物資を奪うため偵察に来たのですが、ガルガスタン軍に見つかってしまい、あの様です。バレリア解放戦線だって、あの過激派か。こいつは厄介だ。厄介ってどういうことなの？私たちと同じじゃないの？
彼女は亡きドルガルア王を信奉するバクラム極右組織のメンバーだ。聞いたことがあるわ。バクラム内部にも現政権に反対する人たちがいるって。そういえば確かに聞こえはいいが、やっていることはただのテロだよ。無関係な住民を巻き込むような危険な破壊工作ばかり。それがバレリア解放戦線のやり口だ。誤解です。それは摂政ブラントラ現政権によるプロパガンダです。私たちは以前のような民族や思想を問われず平等だったあの頃を取り戻したいと。平等だってお笑い草だね。以前のどこが平等だって言うんだ。バクラム人にとっては平等だったかもしれないが、俺たちは虫けらのように扱われてたんだ。そんな。ではあなたたちは何のために戦っているんですか。なんだろう、これ難しいっすね。オルスタの未来でもあるけど、そのさらに先も目指せってことか。民族の融和か。真の平和のため、でかい目標を立てる。争いのない世界を築くために僕らは戦っている。ならば私たちと共に戦いましょう。目指す世界は同じはず。バカなことを言うな。俺たちがバクラム人と一緒に戦えるわけないだろう。さすがだな、こいつは。こいつが言った真の平和ってのは、俺たちウォルスタ人が人間らしく生きていける世界のことだ。それプラスね。お前たちなんかと一緒に暮らす世界なんて望んじゃいねえ。そんな平等、クソくらいだ。バイス、もういい。どこまで話しても所詮、平行線に終わるだけ。システィーナと言ったな。ここは見逃してやる。我々の土地からさっさと出ていくんだ。これは我々の戦いであり、ここは我々の戦場だ。バクラム人の好きにはさせない。わかりました。でも私は諦めない。必ず平等な世界を築いてみせるわ。でもいつかあなたたちも気づくはず。争いのない真の平和を望むなら、個人の欲望を捨てなければならないことに。さあ行け。そして二度とここへは来るんじゃない。来たよ。何者だ。名乗るがよい。我が名はレオナール・レシ・リモン、アルモリカ騎士団の騎士である。ウォルスタの偉大なる指導者にて、我が主ロンウェイ公爵殿下の使者として参上した。しばし待たれよ。ここが騎士団ロスローリアンが陣取るフィラック城だ。白鳥城とも呼ばれるように白亜の美しい城だな。だが見た目とは裏腹に難攻不落の要塞だという。確かにこの城を攻めるのは難しそうだ。待っていたぞリモン殿。公爵閣下の書状をこれに。これにございます。ご苦労であった。中で休まれるがよい。お待たせした。公爵閣下の提案は実に興味深いものであった。してご返答はいかに。それならば我が主から直接聞かれるのがよかろう。なんとタルタロス卿がこの城においでになっているのか。よくぞ参られた、勇敢なウォルスタの騎士殿よ。私がランスロット・タルタロスだ。初めてお目にかかります。アルモリカのレオナール・レシ・リモンにございます。してご返答はいかに。
貴公はちと性急だな。よかろう。公爵殿にお伝え願おうか。バクラム人の指導者ブランタモン・ゲーカはガルガスタンとウォルスタの争いには興味がないと仰せだ。我がロスローリアンも同じ。これまで通り中立を保とうぞ。はっ、ありがたきお言葉。我が主もさぞやお喜びになられるはず。しかし貴公らは我らロスローリアンの力なしでガルガスタンに勝てるとお思いか。無理でございましょうな。もとより勝とうとは思っておりません。我らの願いはあくまで共存できる世界を作り上げること。されどガルガスタンは誇り高き民にございます。我らが他国の手を借りたとあれば、平和的な解決を目指す穏健派の者たちを窮地に追い込みかねません。なるほど。貴公はバクラム人のように我がロスローリアにツケを回し、他民族の反感を買うようなことをしたくないと申すのだな。これは面白い。いえ、そのようなことは。まあ、よい。我々も名誉を重んずるローディスの民。汚い仕事は他人に委ね、享楽を貪るバクラム人のようになりたくないという気持ちも分かろうものだ。何？貴公が連れている従者があまりにお若いのでな。そのような少年少女を用いなければならぬほど追い詰められているのかとつい心配したのだ。お言葉ではございますが、この者たちは若くとも立派な騎士にございます。ほほう。アルモリカ城をガルガスタンから解き放ち、囚われの身であった公爵殿下を救出いたしました。またクリザローでは絶体絶命の危機にあったこの私の命を救ってくれたのもこの者たちなのです。ゴリアテの若き英雄とはそなたたちのことであったか。それは失礼であったな。許されよ。それにしてもどこかでお会いしたことはあったかな。直接お会いしたことはございませんが、ただ何かな。はっきり申されよ。何年かぶりに雪の降ったあの晩、港町ゴリアテであなたたちは。やめないか、課長。我らの役目を忘れたか。これ厳しいね。うわ、まあ今はよしましょう。姉さん、今はよそう。もう僕らだけの戦いじゃないんだ。あの焼き討ちの時の子らか。あれは確かゴリアテに反乱分子が潜んでいるという情報で攻めましたが、偽情報だったというあの件か。そうか。では我らを恨むのも当然のこと。過ちとはいえ無礼を働いたのは我らだ。詫びて済むものではないが、許されよ。この通りだ。おやめくださいませ。我らは急ぎ戻らねばなりません。そうか。もう少しゆるりと言葉を交わしたかったが。ご無礼の段、平にご容赦ください。それではこれにて。何もあそこまでなさらなくともよいではないですか。アボリムを覚えているか。は？
はい、愚弟なれど頼もしい男でした。仲の良い兄弟であったな。かつての貴公らと同じようにな。よくぞ支援を捨て、ウォルスタのために我慢したな。まことに大義であった。嬉しそうだ。戻ったばかりですまないが、これからすぐにバルマムッサへ行ってもらいたい。バルマムッサ。バルマムッサといえば、ガルガスタンが作った私たちウォルスタの自治区があるところ。ああ、強制のあれか。自治区といえば聞こえはいいが、はい、その実態はウォルスタ人強制収容所だ。ここは叩くべきだ。元は閉鎖された炭鉱町だったが、今は我々の同胞を家畜のように押し込み、奴隷同然の仕事をさせている。その数は5000を下るまい。過酷な重労働により、毎日幾人もの同胞が夢半ばで死んでいくのだ。彼らの救出が今度の任務ですね。5000もの人数を救出するのは無理だ。救出するのではなく、放棄させるのだ。武装放棄か。確かにそれだけの人数が戦力となれば。正直に申せば、このまま戦っても我々に勝ち目はない。戦力の差があまりにありすぎる。ガルガスタンが攻めてくる前にこの差を少しでもなくさねばならん。幸い今度の一件をめぐって、バルバトスと反体制派との対立が再び表面化している。出兵は反体制派を粛清してからとなるだろう。チャンスは今しかない。君たちに頼みたいのは、バルマムッサの人々を説得することだ。中には戦うことに異を唱える者もいることだろう。そのままでよいと考える者もいるやもしれない。しかし彼らは戦うのが嫌なのではない。ただ戦いに疲れただけなのだ。だからこそ君たち若き英雄が行くことで、彼らの眠れる勇気を呼び覚ましてほしいのだ。彼らに渡す武器は、私が別動隊を率いて後から運んでいくことになっている。タイマウス異星はガルガスタンの支配権だ。君たちの援護としてラビニスを同行させよう。よろしく。来た。全ては君たち若き英雄たちにかかっている。任せたぞ。頼んだぞレオナール、失敗は許されんぞ。全ては手はず通りに動いております。ご安心。お、なんだ。ランスロットさん。お、まだいたんか。いや、デニム君、よくここが分かったね。ギルダスさんがきっとここだろうって。そうか。こっちへ来たらどうだい。どうしたんだい、浮かない顔をして。バルマムッサでの武装蜂起の見解。とても危険な任務だってレオナールさんが言っていました。おじけづいたのかい。君らしくもないな。そういうわけじゃないけど。いいんだよ、誰だってそうだから。ランスロットさんも怖いと思うことがあるんですか。そりゃあもちろんだよ。戦いの度に震えが来るぐらいだ。だけどね、死ぬわけにはいかない。そう思えば
怖さなんてなんとかなるもんさ。死ぬわけにはいかないか。僕は革命のためなら死んでもいいと思っている。変ですね。そう思っているのにふと気づくと死の恐怖に怯える自分がいるんで。命を懸けるということと死ぬということは全然違うことだ。本当に民のことを考えるのなら死んではいけない。自分の戦いの行く末を見届けなければ。それに君には姉さんがいるじゃないか。そのためにも生きなければ。ランスロットさんはどうなんですか。誰かのために死んではいけない。それは？このオルゴールは死んだ妻の形見だ。形見？もう四五年前になるかな。神聖ゼテギネア帝国と戦う前のことだ。帝国に追われ各地を放浪しているうちに妻は病気にかかってね。そのまま行ってしまった。幾度となく妻の後を追って死のうと考えたよ。戦いの前は特にそうだった。でもね、その度にこのオルゴールが教えてくれる。命という名の責任の重さを。死んではいけない。自分の蒔いた種の成長を、その行く末を見届けなければならないと。命という名の責任。君たちのような若者が戦わなくともよい。そんな世界を築きたいものだな。はい、それじゃあ進軍していきましょう。目標はここバルマムッサの町ですね。まずはモルデューの湖畔ですな。さあモルデューの湖畔に挑みたいと思います。オルスタの奴らがこんなところに。ち、人数も多い。芸家も分かっておらん。混乱の中だからこそ前線を確実に守らなければならんというのに。あ、逃げてる。貴様、敵前逃亡する気か。私に殺されたくなかったら戻れ。皆の者、奴ら反乱軍にこのボルデュークを越えさせてはならん。進め。エクセンテールを倒せと。その前にできれば一人ぐらい説得したいっていう感じですかね。難しいね。持ったほど動けない。さあ戦闘開始。どうでる？とりあえずは数減らしますか。説得するし難しいもんね。数を減らさないこっちは始まらん。厳しい。早速来たか。まず一人。少しでも数を減らす。
こ取りたいね。どれか。ナイス。しかしまず瀕死にしないとな。防衛がやっぱ狙われるのは分かってはいるんだけど、意外と突っ込まれますな。ガルガスタン軍に次ぐ剣を捨て直ちに投降せよ。投降すれば命だけは助けよう。なんとラビリスか、まだ生きていたとは。しつこい女め。私の名を呼ぶお前はレクセンテール。お前こそまだ生きていたとはな。悪運の強い男だ。いいだろう。武人の誇りをかけて剣を交えようか。その首取って死んでいった仲間の供養としよう。まず片付けようよ。これチャンスかもしれない。近づいて説得。どうだ。ダメ。厳しくないっすか。難しいな。めちゃくちゃやばいんですけど。成功しました。やったー。成功するやん。ええやんか。めっちゃ嬉しい。さあ動かねえな。行くべきか。行くか。ナイス。いや、行けるか。この位置。するからすぐ戦力にはならないっていうのはいいバランスです。いや、巻いてない。味方ごと貫くって。ラビニス先輩ちょっとやばすぎませんか。ヒールヒール。ヒールプリーズ。ナイス。さあ、ここは狙っていきたいですね。こっちをもう一人ぐらい説得したい。
ばいやばいやばいやばい。これで残りが100ちょいか。ね、こっからショートボール96か。ここから降りてショートボール時間を稼ぐ。待って、厳しい。めちゃ厳しい。あーしょうがないな。したい。どうだ。来ない。あー殴れないか。そうはいかんか。厳しい。となったら移動だな。塞ごう。逃げ道を塞ぐ。ああ倒しちゃったよ。もったいない。なんで倒しちゃうかね。よし、終わらした。狙ってくるな。これでもやってみたいな。移動して説得。あーミス。したい。ダメだ。
随分稼いだね。なんとか実行。価値は上がりました。お、レナードね。はいはい、加入です。さあ、増動出現に挑戦でございます。一人じゃん。前線を突破されたのか。レクセンテールめ、口ほどにもねえな。まあちょうどいい。手塩にかけて育てた魔獣を実戦に投入し試してみるのも悪くない。それにしてもレンダ、めっちゃ凶暴そうな顔してんな。オブダ、来い。来た。うーわ、強そう。おい野郎ども、出番だぞ。さっさと出てきやがれ。めっちゃ魔獣軍団じゃん。ベルダー、オムダー、おめえたちの実力を奴らに見せてやるんだ。空飛んでくるもんね。厄介すぎない？いくらなんでも厄介すぎだろう。そして早えよ。もう来てる。反撃してくんの？遠距離で反撃してくんの反則でしょ。魔獣のくせに強い。これやばいぞ。これはやばいね。本格的にやばい。届かねえし。じゃ悪くないけど、魔獣は強すぎるぞ。水の上歩きたいっすね。する。鳥になるか。
殺技がある。 MP が足んないか。どうせこいつは次に内側に襲いかかってくるから下がろう。価値は狙ってくる。思いっきりいけ。倒した。ベルダ、お大丈夫か。ああ、いや、いかん、大丈夫だ。逃げるんだ。俺の可愛い子供になんてこと。おめえらの顔は決して忘れんぞ。覚えてろ。あ、逃げる。なるほど。なんとか撃退しましたね。OK。これもかなりいいんじゃないでしょうか。運が良かったな。さあ、レベだ。来た。お、なんか覚えた。OK です。クリアです。それじゃあ続いてまいりましょう。